はい、こんにちは、こんばんは、よっくんです。今日はドナドナで行ってみたいと思います。というのもドナドナ赤をね、ロビーのちょっとしたイベントにの商品に出すことになりまして、これさようならです。今日が最後ですね。ということで最後に記念に動画撮っときたいと思います。あとね、もしイベント参加される方で見てらっしゃる方がいたらね、これ紹介にもなってますのでね、見といてください。武器の方がとりあえず1戦目はこの UNK のアワードですね。これとグレッポン星6で行ってみたいと思います。で、装備がスペクターに足が、なんだ、マンティコアの星6ですね。これも、まあまあ課金してたんですけど、このアカウントも、まあメインほどではないですけど、まあ武器はそこそこですが、防具はまあまああると思います。ということで行ってみたいと思います。揃うまでカット。はい、とりあえず4人揃いましたね。レベルはね、武器あんまりこれ訓練とかやらないので、レベルはあんまり上がってないんですけど、まあこんなもんですかね。まだ時間あるかな、ありますね。ちょっと武器の紹介を。ランチャーはね、とりあえずアゴル星5とグレーが星6とこんな感じですかね。あとアゴルが星5が2つあるので、できますね。星6にはできます。育ててないですけど。あとはパトのロケが星5、ああ強い、まあ大体星5ですね。星6はできそうなのはアゴルだけ、あと今あるのはグレポンの星6だけですね。はい、じゃあ行ってみたいと思います。はい、じゃあ行ってみたいと思います。敵さん2人でしたね。これなかなかポータブルアップついてるのでね、足もスペクター2点と足のポータブルアップがあるので、あ、いたいた、あら、あら動かない感じですかね。2人ともそこにいますね。あ、1人は来たな。1人こっち来てますね。こっち来てますよ。味方さんも動かないな。こっちいますよ、1人。あれ、いない。そこか。あ、いなくなりましたね。はい。もう1人あそこいますね。あれ、キル取れなかった。はい。ああ。うわ、ショットガンだ。グリフィン。いいっすね。ポータブル早くて。こっちから来てますよね。このね、UNK の、この、なんだ、アワード、かなり強いです。星5でも、あと、ノーマルの星6もあるんですけど、こっちの方が強いですね。範囲以外はもう火力も全然こっちが上だし、こういますかね。いるかな。火力は上だし、あとはね、安定度が高いので、すごく当てやすいんですよね。こっちいますかね。そこいるかな。ね、いない。こっちかな。いないですね。どっちだ。敵さんが2人だったので、ちょっと探しづらい。あ、いたいた。はい、もう1人いましたね、そっちに。もう1人こっちいましたよね。あれ、今いたと思ったんですけど、いない。いない。一応線香投げとくか。当たらないですね。はい、こっちから出てきてない感じかな。この中にいるのかな。いない。あ、向こうでアトムの CPR の音がしますね。どこだ。あ、いたいた。ここでした。はい。なかなか強いです。これ、もしね、これ2位の商品なので、取った方、ぜひね、使ってあげてください。この UNK なかなかいい。強いね。ああ、さすがに無理か、この距離は。もうちょっと近ければ勝てるんですけどね。はい。上から行きます。こっちから来てますね。こっちから来てるな。あ、いや、味方さん打ち勝ちましたね。ショットガンの方だったので、そっちは。いたいた。いましたね。はい。あそこにいるので、外した。はい。なかなか強いです、これ。この組み合わせ、グレポン。星6でもね、まあ、どうだろう。爆風キルっていうのが、人一人分、キャラ一人分ぐらいのズレならね、爆風キルできるので、おっとびっくり。とりあえず一人。あー、無理か。手前に当たりましたね。あー、今日はね、コントローラーなので、会長です。昨日とは大違いですよ。昨日は辛かったんですけど、上いましたね。
なかなかね、グレポン久しぶりなんですけど結構調子いいですね。こっちに来てるのでいましたね、はい、そこにいるか、あ、やばい、線香投げた、当たりましたね。もう一人そこいますよね。あれ、はい、あー無理か、キルできないか。なかなか強いですね、このドナドナさん。今日ラストマッチです。あー無理。はい、じゃあもう一戦いってみたいと思います。装備変えて12-5ということで、まあまあ取れ、あれ敵さんが3人、あら途中で変わったんですかね。はい、じゃあ2戦目これでいってみたいと思います。メインがシキュアルアトムの星6ですね、とサブがアゴルタイガーの星5になりますと武器はあとはこんな感じですかね。 UNK にこの辺はまあまあ、 あとゴーヤがあるので、星5がこのタイラントの装備に頭ね、スペクターかなんかつけて、この星5のゴーヤでも、あとノックスシナバ星6、500星6とクロム、BPM、まあ星6が何個かあるので、星7もし作られる方がいればね、なんとかいけると思います。あとノックスパトも星5はありますね。これぐらいですかね、メインが。はい、ということでこれでいってみたいと思います。揃うまでカット。はい、揃いました。またキャンプか。キャンプですね、また同じですね。はい、と防具もね結構あるんですよね。タクティカルが3点あるのと、あとはこの、タイラントが頭ないですけど、あとはまあ防具はまあ、あと足の防具がね結構いっぱいあるんですね、星6が。はい、こんな感じですかね。はい、こんな感じです。これ当たった方ぜひ大切に使ってくださいあ、6人でしたね。はい、あ、5人だ、レベル40の方がいますね。敵さんに行ってみたいと思います。はい、始まりますね、行ってみたいと思います。本当にラストのラストですね。ドナドナさん、これ作ったのは去年のパトリオットの時なんで、ちょうど1年になりますね、作ってこのアカウント。一番最初パトノックスの星4でずっとやってましたね、このアカウントは。見られましたね、こっちまた帰ってきましたよね。来てないかな、来てないですね。こっちに行ったかな、上かな、上いないですね。敵さん2人なのでね、ただ1人レベル40の方がいるので、はい、CQR 強いですね、やっぱり星6でも十分な強さですね。うわ、なんだ、わあ、まあ MR アトムですね、これ強いんですよね。あ、しまった、これランチャーがあれだった、アゴルだった。はい、敵さんショットガンが2人ですね。どっちだ、いないと、こっちかな、いないですね。あー、やばい、読みは良かったんですけど、いないと。こっち行きましたよね。足がねちょっとやっぱ、あ、2人いた。あー、なんとか2枚抜けましたね。はい、こっちかな、いるかな、いた、やばいやつだこれは、危ない。近距離でも、ね、当てればね、 CQR めっちゃ溶け早いので、やばい、自爆だ。ちょっとレートが遅いのでね、これ星6作ってあげるとね、かなり、あ、いましたね。後ろから当たらないんですね、これ。あれ。よし、なんとか。向こうにいますよね。危ない。おっと、アゴルなかった。もういないかな。あー、やばい、もう一人来た。これはやばいやつだ。危ない。もう一人がこっちに行かれたので、どっちかな。こっちいるかな。
今味方さんがやられたので、ここかな。あ、今ちょっとちらっと見えた気が、いないいないな。お、味方さんですね。はい、お辞儀しとこ。ありがとうございます。こっちの下からかな、下から来ない、上からかな。いや、グレポンの音がしたぞ。いた。はい、こんな感じですかね。まあこれ、この装備だとね、普通にトーナメ行っても、あのコンカラーとかのコンカラーぐらいだとね、楽勝でいけると思います。あら、やばい、向こうに回られた。あー、クソエイムだわ。なんとか勝ちましたね。はい、この距離だとね、勝ちますね。ちょっとそこから湧いていきますよね。あー、やばい、弾がない。そこにいると思うんですけど、いない。あ、後ろだ。やばいぞ、これは。自爆だ。アゴルの弾の方に走ってきました。こっちいましたよね。いない。動いてますね、こっちか。いない。いない。こっちいるかな？いるかな？いない。いないですね。はい、終わりました。まあまあ、気分取れたと思います。ドナドナさん、ラストマッチ。はい、14の3ということで、これでこのアカウントはさよならです。はい、ということで2戦見ていただきましたけど、終わりですね。金塊が230あるのか、これガチャ引いとこうかな。最後にね、ガチャ引いときたいかな。2回は引けますね。もう軽く防具だけ、武器はね、もうだいたい今見たので、防具だけ。頭はどんなかな。星6は何個かありましたよ。星6、あ、星5は、まあ星6がこんな感じ。あ、3つか、星63つですね。はい、と足がね、足はまあまあ、足だけは揃ってるんですよ。あのハロも、本垢持ってないハロもあるし、こんな感じですね。はい、ということで、今日の動画はこの辺で終わりたいと思います。ドナドナさん、ラストマッチということでした。よかったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。